あ、またこの服や。まあいいか。皆さんこんばんは、ミクです。渋川郡のモンブラン大福めっちゃ美味しそうじゃない。あ、これもうちょっとそっち行ってもらおうかな。こんなんじゃ食べれへんわ。あ、かわいいやん、チョコンとして。はい、じゃあいただきます。元気出るなこれ。体が動くわ。すごい、めっちゃ大福。だいぶでかいで、これ。私手がでかいからさ、比べれへんねんな、あんまり。なんか逆にちっちゃい見えるもんな。ほんまはでかいね。いただきまーす。激うま。うま。笑えんねんけど。え、めっちゃうまい。これそんなにな、期待してなかったんか。めっちゃうまい。最高。なるねんけど、今朦朧としてるわ。なんか、あ、しんど。なんでなんやろ、どこに入っていくんやろ、コーヒーが。あは、ハロー。これ気になる。冬ポテト、トリュフ香るチーズ味、いただきます。もう、おいしい、おいしい、おいしい、うん、おいしい。汗。今週はモーニング娘。のリーダーの福ちゃんが、あの、モーニング娘。卒業して、なんか一つの歴史が一旦幕を閉じたというか、リーダーもずっと長くやっててさ、10年以上モーニング娘。にいて、そんな長く続けたものを辞める瞬間って、どんな感じなんやろな。なんか仕事とかさ、長く続けて辞めたことあるけどさ、長く続けたっても私で言うと、ま、7年とか8年ぐらいやねんな。そう。で、10年以上、しかもそれがな、あの、もう10代の頃からやで。なんかどんな感覚なんやろな。だってさ、しかもリーダーってだけでさ、めっちゃ叩かれたりさ、めちゃくちゃ言ってきたりとかする人もいるからさ、どんなプレッシャーやったりさ、どんなストレスと戦って生きてきたんやろみたいな。こんなおやつばっか食ってるやつにはそんな気持ちわからへんわな。わからへんわ、そんな。アイドルじゃないもん。それぞれの人生があるからさ。まあ、その人はその人。アイドルはアイドルで苦しみがあるし、私は私で何かしらあるわけやんか。自分にしかわからへん苦しみみたいなのがさ。だから、な、あの、それぞれなんやけど、そういう人見るとやっぱ、まあ、もっともっと頑張れよ、お前。何食うてんねんみたいな。なんな？私な、YouTube でこう食べて喋る人の動画見るの好きやねんか。まあ、正直さ、この喋って動画撮るの当たり前でさ、別にこれ私からしたら普通なんやけど、でもな、こんなずっと喋れへん人もいるわけやんか。だからこれもこれでさ、すごいって思う人もいるわけやん。これができない人もいるわけやろ。こんな喋る私を見て、よう喋るのはすごいなって思う人もいるわけやんか。だったらさ、まあ、それはさ、比べるもんが違うだけで、あ、福ちゃんはアイドルとしてずっとやってきて、みんなに可愛いね、すごいねって言われてるけど、全然また違うジャンルで、YouTube で、あの、美味しいもん食べて、ぺちゃくちゃ喋って、永遠に語り続けて、それができない人からしたら、私は、あ、よく喋るなぁ、みたいな、思ってもらえてるわけやろ。これは胸を張れるね。ハロー。うん。忘れた頃に泣くな。見た目は普通のやつ。食べっ子動物。あ、美味しい。ベイクドチーズケーキ味。あ、これめっちゃ美味しい。なんかさ、そのモーニング娘。の話で、ちょっとつながるんやけどさ、なんか世間ってさ、変わることを嫌がる人多いやん。例えば、まあそのテレビに出てる人、アーティストとかアイドルとかでも何でもそうなんやけど、いや、この人なんか路線変わったなとか、例えば YouTuber とかでもやることなんか前の方が良かったなとか、そう、前の方が良かったなとか言う人いるやんか。なんかそういう人が多いやん、結構。だから世間って人が変わってしまうことをすごく嫌がるんよな。
それってなんか自分が好きになった状態のままでいてほしいとか、なんかそういう自分の中の硬い部分、進んでいく物事に対してこう気持ちよく応援をできなくなったりとか、でもそれはもうその時点でファンじゃないし、なんか前の方が良かったって思った時点でもうファンじゃないわけやん。ファンやった人、まあキングコングの西野さんがこれ言う言葉なんやけど、それはファンとしての意見じゃなくてファンだった人の意見、現段階ではもうファンじゃないっていう、その前の方が良かったとか変わったなとかっていう人はな、だったら自分の意見に合う人をもう好きになるしかないやん。あのな、今日さ歩いてたらさ、まあ、男の人2人組が前通って大きい声で喋っててさ、じゃあなんか俺はあの言うこと聞いてくれるやつじゃないと付き合わへんからみたいな、ちょっとカッコつけた言い方言っててんけど、めっちゃカッコ悪かってんか言うこと聞くやつじゃないと付き合わへんからって、なんか気持ちやると思って、まあ、若いんかな、か私、あ、相変わらず私な、すれ違う人と未だに目合わせてないわ。前動画で、あの、周り見てみるわ、みたいな言ってたけど、一回も見てない。あ、男の人が歩いてくるな、ぐらいで、顔なんて見てない。あ、話がそれたな。何やったっけ？俺は言うことを聞くやつじゃないと付き合わない。あ、そうそう、だから、自分だけのものにしたいというか、自分が想像する、理想とする、ものにしたいみたいな、なんか独占欲の気持ち悪い版みたいな感じに、まあ、それが、まあ、今その人は彼氏像、自分の彼氏像やけど、そのファンも自分にとってのアイドルとはこうみたいな、アイドルの掟みたいなが固い考えの人がたまにいるわけやんか。でもな、モーニング娘。ってな、それをな、あのぶち壊したアーティストやと思ってて、だってそもそもな、その25年前にデビューをして5人でデビューしてんで、しかもその5人っていうのは、まあ、言うたらオーディションで、まあ、その時は平家道雄が合格してソロデビューしたけど、その後にその不合格者の中から5人選ばれたわけやん。中澤姉さん、石黒彩ちゃん、かおりん、なっち、福田明日香ちゃん、この5人で、まあ、この5人が選ばれて、しかも手売りで5万枚売らないとデビューができないっていうすっごいミッションをが与えられたわけよ。言うたら今まで無名だった5人が、オーディションを受けた5人が5万枚の CD を売るんねんで、やばいやんか今考えたら。その時代って CD が売れる時代やったけどさ、今考えたら CD を5万枚売るってえげつないミッションやと思うねん。で言うたら、でもその5万枚を売り切ったわけよ、その当時5人のオリジナルメンバー、初期のメンバーの5人は。でそこでデビューをしてモーニングコーヒーを発売します。でよ、よっしゃここから頑張っていこうっていう時に新メンバー入れます、はいってなるわけやん。言うたらその時、まあ私もちっちゃかったけど、もう世間がざわついてたのは知ってる、多分な当時何歳やろ、当時6歳とか7歳とかなんかな。ほんでそっから3人入ったわけよ、けいちゃん、やぐっちゃん、さやかちゃん、この3人が入ってね、8人になりました。まあ世間は多分バッシングやったり、まあその時って SNS ないからさ、しかも自分も子供やからさ分からへんけど、多分わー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 言う人多かったと思うねん。でもな、それでもな、やっぱその実力というかさ、まあ、努力やわな、その3人と5人の。それでさ、新メンバーっていうのが浸透した。今までやったら、追加メンバーなんて、何それみたいな。てか、考えたこともなかったみたいな感じやったし、もうなんか時代、歴史を塗り替えたような感覚でさ、で、そこでよ。まあ、でも実際8人になって、レコード大賞を取って、で、CD も普通に売れてたし、まあ、いい感じに来てて、でもそこで、また次は、卒業っていう、福田明日香ちゃんが卒業っていう、こう、しかもまあまあ早いタイミングで、しかもオリジナルメンバーなわけよ、福田明日香ちゃんは。しかもめちゃくちゃ一番最年少で若いわけ。で、しかもメインボーカル、ナッチとそのツインボーカルでやってた子が、辞める、卒業するっていう。ほんで卒業しまして、で、まあ CD 出しますが、ちょっと伸び悩んでたと。でよ、
その時に、あ、私ちょっと覚えてるのが、そのあれやな、あの、ふるさとを出した時に、あ、ちょっと今静かにしてほしいな。ふるさとを発売した時に、まあ、朝やんっていう、まあ、そもそも番組があって、そこで、言ったら鈴木亜美ちゃんが、ビートギャザーかな。鈴木亜美ちゃんのビートギャザーと、モーニング娘。のふるさとの、なんか、どっちが売り上げれるかみたいな、が確かあってんか。その時に、なんやろな、モーニング娘。って、まあ、いい感じに売れててんけど、ふるさとでガクッと下がって、逆に鈴木亜美ちゃんがドカーンと行って、多分鈴木亜美ちゃんが1位とかやったんちゃうかな。で、ふるさとは6位とかそんなんやったと思うねん。もう、なんか、かすかな記憶やねんけど、全然違ったらごめんやねんけど、そこで、モーニング娘。はこう、ちょっとな、世間的には落ちていくような感覚やったと思うねんけど、そこで来ました。私が最も憧れ続けた女性、後藤真希ちゃんが加入します。これはね、世界が変わった。もう色が変わった。もう何もかもが変わった。まず、もうインパクトよな。まず、オーディションで、なんやこの金髪の子。しかも13歳。どういうこと？しかも、もともとは、2人加入どっちかやって、の予定やってんけど、一人で合格してるわけ。ごっちんが。今考えたら、ごっちんともし誰かが一緒に加入って、ちょっと怖いよな。どうなってたんやろみたいな。ごっちんがズバ抜けすぎて。もうあの時代にリアルタイムで見た人はみんなもうご存知だと思いますが、ごっちんの輝きったりありゃしない。もう本当に。まあ、私は度肝抜かれました。もうその時当時ね、小学校3年生でした。で、しかもね、ちょっとときめくのが、ごっちんのデビューの作品ラブマシーンの発売日が私の誕生日と一緒っていう、もうほんまにありがとう神様っていう、ほんまにありがとう神様っていう感じで、勝手に運命的な感じに思ってて、当時小学校3年生の妹女の私からしたら、もうギャルでお姉さんのごっちんがもう可愛すぎて、もう一瞬で大好きになって、もうそこから私ももともとモーニング娘。好きで、もうずっと CD も買ってたけど、もう私も加速した。そこからオタ活が加速して、もう毎回毎回 CD も買って、でコンサートも連れてってもらって、ほんまに加速したな。ほんでごっちんが加入して、まあ、まずビジュアルが変わるわけよ。モーニング娘。でそこまではちょっとお姉さん系というか、ごっちんもそんなこと言ってたと思うね。お姉さん系のグループやと思ってたけど、ラブマシーンみたいな、しかもラブマシーンから来て恋のダンスサイト、えって感じやん、ごっちんからしたら。そう、今までさ、ふるさとやったりさ、メモリー青春の光とか、もうほんま大人っぽい歌、抱いてホールドオンミーとか、サマーナイトタウン、もうほんまに全部さ、大人っぽい曲やったわけよ。それが、ラブマシーン、恋のダンスサイト、何それっていう風に、もうガラッと変わったわけよ。で、そこでしかも、ミリオンを初めて達成する。ラブマシーンで100万枚達成。で、恋のダンスサイトも100万枚突破してたと思うねん。もうそれぐらい、もう時代が、もう、色、もうコロッと色が変わったみたいな。で、言ったな、でもな、それをもちろん、あ、今までの大人っぽいモーニング娘。が良かったのに、何してくれてんねんっていう人ももちろんいたと思う。でも、その人はもうファンじゃなくなった人なんよな。で、ラブマシーンから、もう新しいモーニング娘。に切り替わって、そこでどんだけファンがついたか。それが答えなんよ。だから、世の中、っていうのはどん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 積み重ねて、いろんな色を出して塗り替えていって、新たなものを出したもん勝ちなんよ。そう、だから何が言いたかったんやろな。ここまで、だから例えば私の YouTube を見てさ、なんか前の方が良かったとか、なんかつまんないとか思った人は、そこまでなんよな、ありがとうございましたになっちゃうわけよ、ファンだった人みたいな。だからでも私がいろんなことを例えば発信していたとして、まあ今、まあ別に変わり映えないで、例えば変わっていたとして、感覚だったりな、自分の感覚だったり伝え方とか、やることだったりとか変わっていく上で、ついていけなくなった人っていうのはファンだった人で、今までありがとうございました、さようならになるわけやんか。そう、でも、なんかその私が変わっていくことを一緒に楽しんでくれてる人が、ほんまにずっと、
ファ今ナウでファンな人やと思うねんな。そうだからモーニング娘。ってそれがすごいなと思うね。言ったらまず脱退とか卒業だったり新メンバーが加入っていうスタイルがモーニング娘。からできたと思うし、今までやったら誰かが抜けるってなったら解散だったりとか、なんかそういう形が多かったと思うねんな。そうだからモーニング娘。でいろんなことが変わった感じがして、言うたらアイドルやけどコントをしたりとか、めっちゃ喋れるアイドルとか、なんか今までにない形をどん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 作っていったのがモーニング娘。やと思うねんな。今もなおそうやってずっと繰り返していくわけよ。モーニング娘。のファンの人ってその新メンバーが入ることをすごく楽しみにしてる人が多いと思うねんな。なんか普通って今のメンバーグループのこの感じが好きだからちょっと増えてほしくないなって思う気持ちもちょっとある人もいるとは思うね。今のこの感じが好きなんやけどなみたいなで思ってる人も、結局はその新しい人が入ってきたらやっぱりこう応援してる人が多いと思うね。だからそれがモーニング娘。の魅力っていうかすごいところやなって、見せ方がうまいなって思うんやけど、なんかだからその新メンバーで加入してきた人の成長を見るのが楽しいんよ。だからモーニング娘。のやり方ってすごいと思うねん。天才的やと思う。だからずっと昔からもうデビュー当初から応援してる人とか、未だにずっとモーニング娘。が好きな人いると思うんやけど、その人ってずっとみんなの成長を見続けてるわけやんか。めっちゃ面白くない？それって。例えばそれで卒業していく人はもちろんいるわけやんか、モーニング娘。でな。それ25年もやってるし、もう卒業、加入を繰り返してるグループなわけやんか。で、ほんでな、卒業をした後も、まあ、もちろんな、芸能界を引退する人もいるから、その人の姿は見れへんけど、卒業後の、それぞれのメンバーの、それぞれの活躍も楽しいねん。ほんますごいで。で、ほんでしかもな、辞めてそれぞれ活躍してるやん。その、それぞれに活躍したメンバーがモーニング娘。OG メンバーとして当時の歌を歌うわけよ。何このエモさ。え、すごいで、ほんまに。もうこの間の、これはソロやけどさ、中澤姉さんの悔し涙ポロリとか、もうえげつなかったもんな。もう当時の思い出がぐわーって蘇るし、しかもな、あのな、これはいい意味でなんやけどな、中澤姉さんがな、ちょっとな、あの、歳を重ねてふくよかになってんねん。ちょっと肉すぎよくなってて、それがまたすっごいよくって、あれをなすごい否定する人いてん。あのめっちゃ太ってるとか、なんか痩せてほしいとか言う人いてんけど、なんでいいやん、何がわかんのみたいな。みんな当時の形で見たいの、え、それ違くねみたいな。それ DVD でよくないみたいな。DVD、 当時の DVD で悔し涙ポロリを見てくださいって思わへん？それやったら今の、まあ、言うたら出産もして、子育てに追われる毎日、主婦の中澤姉さん、言うたら、お母さんになったゆうちゃんを見れるわけよ。めちゃくちゃ素敵じゃない？もちろんな、当時、あの、めっちゃ細かったからさ、だから目立つんやと思うんやけど、スタイル抜群で、もうめちゃくちゃ、もう細いぐらいやったからな。で、でも今、その年を重ねて、ふくよかで、今の姿は今の姿で、え、もうほんまにかっこよくって、で今やからこそ出る味みたいな感じがあったからさ、そう、なんか歌声とかも渋くって、そう、何をやってんのみんなと思って。いや、それはその過去のモーニング娘。どうなんやろな、なんなんやろな。文句ある人別に心の中で言っといたらいいのにな、なんなんやろな。あとあれよ、最近で言うとさ、9月にな、25周年のライブをして、そこで結構 OG メンバーが出てて、あとはな、あの、リカちゃんが未だにアイドルやということ、ほんまにな、あの、青春の1ページって地球の歴史からするとどれくらいなんだろうって、あのザ・ピースのやつ。え、未だにアイドルやってますやん、みたいな。ほんまに2児の母ですか、みたいな。あの頃と変わってないね。どんな道に分かれても、やっぱ根がアイドルやから見せ方とかめちゃくちゃうまいし、未だにそう卒業した人とかのその日常を見るのが大好きでさ、もうみんな YouTube やってほしい。一番私 YouTube やってほしいのが田中麗奈ちゃんやね。もう歌めっちゃうまいねんな。
田中麗奈ちゃんとか6期メンバー田中麗奈ちゃんと道重ちゃんに YouTube をやってほしいね。道重ちゃんは YouTube でなんか食べたりとかシールの紹介をしてほしい。で麗奈ちゃんは歌ってみたとか普通にこうやって喋るのもやってほしいし、あのファッションとか見せてほしいね。ほんまに YouTube やってほしいよ。ほんまに同じ気持ちの人いっぱいいると思うね。6期メンバーやってほしいよな。ほんまにお願いします。はい、いっぱい喋っちゃったな。結局だからモーニング娘。ってすごいんよ。まあモーニング娘。ってかハロープロジェクトって奇跡の集団なんよ。そんな感じでこれからハロープロジェクトを見てみてください。すっごいよ歴史が。って言って今めちゃくちゃ私現役のファンなわけじゃないんやけど、そのライブとか行ってるわけじゃないしな。でもその映像とか見たりとかそういうのは好きやから。でもともとモーニング娘。のファンでゴチンのファンやったからこそ、当時そのデビュー当初を知ってるからこそ余計に思うわけですよ。はい、だからモーニング娘。2,3 も素敵なんでぜひ皆さん見てみてください。そして新しくリーダーになったエリポン、私エリポンが今一番推しなんやけど、エリポンが引っ張る新しいモーニング娘。も楽しみですね。はい、すごいオタトークになりましたが最後まで付き合いいただきありがとうございました。私も僕もモーニング娘。大好きだよ、応援してるよっていう人は、高評価お願いします無理やりで、チャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。コメントもお待ちしております。はい、ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。バイバイ。本気で私のこと大切なんだぜ。